はい、こんにちは、パスガードフィットネスの白木アブドン大輔です。今日はですね、まあ、よく皆さん白身の方があると思うんですけど、三角しっかりキャッチした状態で、決めれないっていう方多いんじゃないでしょうか。まあ、実際こう三角から入るまでの過程っていうのは今までの動画で紹介してきてはいるんですけど、そこの状態から決める方法ですね、しっかり入ったけど決めれないっていう方が、今回の動画を見て、少しでも、三角締めで1本取る、体験を、していただくことを、期待しております。でまず最初に、まあ、三角締めってのはこういう技ですよっていうことですね。このクローズガードから入った時に中に手を入れて、でここに入れて、で一番大事なのはここのに対してしっかりと、隙間を埋めることがすごく重要になってきます。で三角っていうのは逆に言えば唯一、当たってる部分、直接首アプローチする部分がこの部分しかないんですよね。なんでしっかりここに張り付くようにはめてください。で、肩を越えて組みます。で足を組むんですが、この足はもうこの自分のお尻につくようにして、かかとがで、この足はもうこの方向性なんですね。でここでかけて、いわゆる決める、腰を上げて決めるっていう技になってきます。じゃあ、まずこの基本頭を持って決めるっていうことが大事になるので、じゃあしっかり決めるためにまずどこを意識するかっていう導入の部分としては、まず手を使わずに決めれるようになりましょう。つけてはめて、でこのまま腰を上げて足だけで決める、足だけで決めれるようになりましょう。で、それができたら今度は、ここですよね、さっきのくっついてるこのジョイントの部分ですよ、ここのみである程度決めれるように、腰を上げて決めれるように、ここだけで決める練習もしてます。ここだけでしっかりと当てて腰を上げて締める動きですね。これで別になんか決める技としてはちょっと不十分なんで、まあ、ある程度この相手に圧を与える、こう使ってっていうのを意識してやるといいと思うので、まあ、例えば全部分けてはめるっていうことができるといいかなと思います。で、そして三角に入ってからの状態、こういう三角に入ってから、じゃあ最初にやることは、頭を持つっていう選択肢だったんですけど、もう一個、基本的なことなんですけど、やることは手で、膝を持ちましょう。で、こっち側をすねをホールドしてしっかり、足のサポートかけていきましょう。で頭は絶対に上げることなく自分の方に引きつけながら決めるようにしてください。でこれをやることによって足の疲れを軽減することができます。でもう一個のかけ方としては、いわゆるこの対処、相手がこうやって外して対処してくる人ですね。こうやってどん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 で、こういう場合が必ず往々にして起きるので、この場合っていうのは一旦かけたら対角のクロスグリップ、クロスグリップで持っちゃいましょう。そうすることによって物理上これを引くことができなくなります。残ったこちらの手で頭かすねをサポートかけながら、僕の場合だったら頭持ってもいいし、よかったらすねで押さえて前腕で頭を押さえるようにして決めるようにすると、決めやすくなります。で一番大事なのはここをクロスグリップで持つことが大事になってきますね。なのでこうすることによって、まあ、いわゆる防御をかなり遮断することができると考えていただくと良いですね。そしてもう一個は顎を引いて、そもそもこう入ったんだけども全然この顎引いちゃって決めれない、これよくありますね。じゃあどうするかっていうと、しっかり一旦この上ないぐらいに足を挟んでおいて、三角を決めるのと同じぐらいの圧をかけておいて持って腰を上げます。そうすると腕が決まります。で、大体このまま行くと相手が嫌がって前にこう突っ込んでいます。前に突っ込んできたらすぐにもう一回はめ直したりしましょう。そうすると顎が上がってる状態なんでさらに決めることができます。
で大事なのは、これも応援してるんです。頭を一緒に上げちゃうとよくある首がぐあのにも負担が大きいのでずっと丸めたままこのようにして腰を上げる動き、エビをする動きなどをして位置を調整で組んでからも伸ばして腰をずらしたりとかするっていう風にするとかなり、決めやすくなってきますね。で、もう一個は体が柔らかい人はこれやってみるんですね。足をサポートするっていうね、これを手を下から通します。下から通して肘裏に入れたらここでパームグリップして決めます。これもかなり足が、サポートがかかってやりやすいです。でこの方骨格がしっかり入るので、足のこっちほとんど使えません。ではこの手を使って引きつけて決めると決めやすくなるので、まず三角しっかり入る人、入ってもなかなか決めれない方よくいらっしゃいますね。以上の点を踏まえて練習してみると良いかなと思います。で、まあ、結構このスパーリングでちょっと道着の跡がついちゃうぐらいね、あれなんです、三角の圧がかかってるんです、すみません、ありがとうございました。なんですけど、まず、覚えることとしては三角に、キャッチできてもなかなかタップ取れない人ってのは結構いらっしゃるっていう現実があるんですね。で、なのでこのタップを取る締め技に関して言うと、締め技っていうのは、まあ、思いっきりやっても誰も怪我しないんですよね。なのでまずやることは、成功例一つでも作ってください。まあいわゆるレッスンとかで覚えるのは入り方なんですよね。でタップの仕方もやるんですけど、実際このスパーリング実践の中で取ったタップっていうのは実は結構尊いもので、結構自分の中でその成功例としてストックしておくことによって、まあ、どんどんそれを、感覚として、頭に入れておくと、スパーリングもそうですし柔術自体がかなり上達してきますので、よろしければ、三角締めで一本取ってみてはいかがでしょうか。いつも、このチャンネルご視聴ありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録といいねもお願いします。ありがとうございました。